どうも、小池です。どうも、トヨです。ワンピースにはたくさんの登場人物出てきますけども、はいはいはい、どんなキャラが好きですか？それ舐めよるよ。なんでよ。ハチって書いてるから。いや、ハチって書いてるから好きな理由になります？違う、もうちょっとメジャーな、それも敵の中から選んでよ。で、プリンちゃん。まあ確かに敵だったけどね、可愛かったしね。そこからホールケーキアランドにハマった経緯もありますからね、トヨ君はね。今このエッグヘッド編において再注目されてる人気の敵キャラが2人いますよね。あー、いるね。各、はい、そうととうん、ジェイ・ガルシア・サターン、うん、両方とも違うね。あ、違うんや。キザールとルッチなんですよ。そっちね。じゃない方なんで両方とも言うんやピンポイントでじゃない方言ってくるやん。あ、そう。キザールの考察とルッチの考察、どっちもね、こちらのように38万再生もされているってことで、はいはい、やっぱみんな気になってるんやと思うね。うん。で、ツイッターとか見てもこの2人が登場した時っていうのは、まあ、かなり盛り上がった感じしますし、そうよ、まあ、うちではちょっとネタっぽくも取り扱いましたけども、かなり人気のあるキャラクターなんです。間違いない。で、さらにそこに加えて、まあ、世界政府のトップの人間まで今エッグヘッドに向かってますよね。はい。ジェイガルシア・サターン、今回はキザル・ルッチ五老星に関する考察を持ってまいりました。ほいほい。キザルとルッチが共闘して世界政府と戦う説。いやいや、ルッチどこの立場やねん今ルッチとルフィが共闘するんじゃないかというところまで来てますよね。はい。で、そこにキザルも参戦してくるんじゃないのっていう、結構ちょっとぶっ飛び寄りの説でもある。まあ、空気ありますね。エッグヘッド編とインペルダウン編がリンクしてるというのはこの前やりましたね。はいはい。だとすると、これから頂上戦争といよいよ大きな戦争がリンクするんだとしたら、うん、最終章の巨大な戦争ではルフィの相手は誰になると思うかってことでますね。お、チャンクス、黒ひげ、まあ、もちろんなんですけど、大きな存在としてはやはり世界政府そのものじゃないでしょうか。はい。あの時は海軍そのものでしたから、うん、今度はもう一個規模があって世界政府をついに倒すのではないか。海軍も含まれるもんね。もちろんね。うん。で、直接的な絡みとしましては NS ロビー編と鬼ヶ島のゲルニカぐらいなんです。 NS ロビー編ではロビンを取り返すこともできましたし、うん、鬼ヶ島では覚醒して結局カイドウに勝てたんで、まあ、最終章で戦うに値する動機がまだちょっと薄いなとは思うんですね。まあ、あんまルフィたちは戦ってないですもんね。そうなんだよね。うん。で、そこで今このエッグヘッド編でですね、最後の戦いの前哨戦が行われるんじゃないか。ほうほう。ルッチたち CP0 でもなく、キザルたち海軍でもなく、はい、世界政府と戦う動機づけという設定をですね、今から仕込むんじゃないかという考察なんです。ほう。ちゃんと根拠あります。はい。ちょっと順を追って説明していきますね。キザルの裏切り。あ、やっぱり。はい。これはもう確実だと思っておりまして、うんうんうん、そもそもキザルの正義って何でした？どっちつかずの正義。そうだね。もう信号機で言うところのね、黄色ですよ。まあ、確かに。ようできてるんですよ、あのね、三大将、旧三大将ね。今のところ、どっちつかずじゃなくて、赤犬と五老星の犬っていう感じで、ちゃんとついてるやん。わざわざ、どっちつかずの正義っていう正義を抱えているのに、ちゃんと海軍というか、五老星の海外としてちゃんとやってるのは、なんか、正義に反してませんか？なるほど、なるほど。海軍の中の正義ってさ、燃え上がる正義とかね、青騎士がわざわざだらけ切った正義に変えるようになるまで、そうですね。自分の信念っていうものを結構大事にしていて、うん、これ海賊でいうところの海賊旗と一緒なんですよ。そうしない。信念の象徴として、海賊は海賊旗、海軍は己の正義っていうものを掲げてるわけじゃないですか。ポリシーってことですよね。そう、それをどっちつかずやってへんやんけっていうのはちょっとずっと実は疑問。はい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 。それは今後裏切る展開を用意してるからじゃないのという気もしてくるんですね。以前こちらの動画でもお話ししたんですけども、キザルのモデルといえば田中邦衛さん。はい。うん。雪国の映画とかに出てるし。雪国のね、北の国からなんですけどね。あ、そうそう。うん。雪国だけが先行しちゃってね、これね。はい。そもそもね、ボルサリーノっていう名前、こちらの由来知ってます？ボルケーノから来てね。そう、あのスーパーボルケーノのこと、はい、それもここ都市伝説見すぎ本ですか、うん、映画トラック野郎っていうものがあるんですけども、うん、第2作目爆走一番星の中で田中邦衛さんが演じたボルサリーノ2っていうキャラクターから名前が取られてるそうなんですね。で、その作品の中では因縁の敵だったジョナサンというキャラと、はい、最後に手を組むというクライマックスを迎えることから、小田先生は最終的にキザルが海賊と手を組むんじゃないかと想定してキャラを作ったんじゃないかっていう。あのジョナサンと手組むんやね。あ、出てきましたっけジョナサンってワンピースで。結構有名。え、教えて。カモメ言うと思ったわ。ハマる？
コニコしてたら許してくれるの本当一定の女子だけですよ。じゃあなんでまたハンバーグ分かってるそんな、うん、チェーン店の方ね。でそんな初期から裏切りの構想がされているんじゃないかと思えるキザルなんですけども、はい、今のエッグヘッド編ではキザルと関わりが深いと思えるキャラが登場してますよね。戦闘丸やね。そうシャボンディ諸島ではベカパンクのボディーガードでありなおかつキザルの部下という設定、パシフィスタを引き連れて出動したのが印象的ですね、はい、その時はキザルのことをおじきと呼んでいて、なかなかおじきっていうキャラいないからね。そうよ、よっぽどの関係値ですよこれは。そしてそれから2年の間に、まあ、正式に海軍に所属することになりまして、まあ、ということは2年前は海軍じゃなかったのに海軍大将キザルの部下だったという不思議な感じですよね。いやそうですね。これちょっとおかしい気がしていて、戦闘丸は昔食えないところをベカパンクに拾ってもらったと、そういう風に、まあ、ベカパンクが恩をねちゃんと見せるような場面がありましたけども、その恩を受けてベカパンクのボディーガードをしていたということが一応正式には認められた設定ですよね。はいはいはい、うん、海軍に所属してるわけじゃないからそもそもキザルの部下になっているということはおかしい。まあ確かにね、うん、そこにおじきと呼んでる理由が隠されているんじゃないかと思ったんです。戦闘丸、ベカパンク、キザル、まあ、もっと言ったらパシフィスタとして兵器化されてしまったクマも全員に昔からのつながりがあったんじゃないかと。自由軍とかですか、うん、つまりミッシングリンクが何かあるんじゃないかと思ったんですね。ほうほうほう。今このエッグヘッド編ではその全員が登場してるんです。まさにつまり今こそキザルが寝返るタイミングじゃないかとまず思ってます。以前戦闘丸がルッチにやられる時はルッチと戦うことで間接的にルフィたちの味方になるんじゃないかと、まあ、そういう考察をしたんですけども、ルッチがルフィと共闘する展開になったことでまた状況が変わってきましたよね。まあそうやね。キザルが戦闘丸やベカパンクを助ける展開になったらキザルがルフィやルッチと共闘する可能性も出てきてるんです。まあ確かに確かに、うん、今キザルはエッグヘッド近郊の軍艦たちの指揮権も持っていて、はいはいはい、政府の軍艦が消えたエッグヘッド失踪事件も絡んできそうですし、うん、もしエッグヘッドの内情や戦闘丸の現状を知った時に急に寝返るようなことがあればかなりの戦力になりますよね。ただルフィ、キザル、ルッチが共闘することになったらもちろんかなり強いんですけど、そりゃそう、一体って誰と戦うねんと、こういう話になりますよね。それがガルシアですか。そう、それが五老星ということで。なるほど。五老星って今まで、まあ、後手後手になってしまっていて、はい、まあ、うちではちょっと無能扱いされてるキャラクターじゃないですか。うん、もう後手星って言われてますからね。今初めて呼ぶんだね、それね。うん、でさすがにですね、ここに来てJガルシアサターン星があっさりやられてのこのこ帰ったりしないと思うんですよ。いやちょっとありえるけどね。やめて、僕はもうここに期待してるよ。あ、そう、五老星の姿を思い出してみてください。こちらの5人、はい、これだけを見たら、まあ、ただの老人の集まりやんけと思えるんですけども、うん、彼ら一応天竜人ですよね。老人の天竜人の集まりを、うん、なんか町内から集まるみたいに言いますけど、はいはいはい、他の天竜人と見比べると明らかに戦いを得意としてるような猛者の風貌ないですか。あ、それはありますね。刀とかちゃんと持ってるしね。武器持ってるもんちゃんと。そして1075話の扉絵ではシルエットのみの五老星が描かれていました、はいはい、今までの扉絵連載の流れを見る感じではマッツが結成されて最初の功績と思われるそのイベル平和賞受賞の時にこの五老星との謁見が行われていると考えるのが自然ですよね。そうですね。だとするとマッツが結成されたのはおそらくベカパンクが政府に加入している、うん、その22年前より以前デミス・バッキンがいたロックス海賊団壊滅の年である38年前以降と考えると、うん、まあ、この謁見のタイミングはだいたい30年ぐらい前というふうに予想できます。確かにね、うん、今回なぜシルエットだけにして、まあ、顔を隠したんでしょうか、うんうん、30年以上前の時点でも同じ顔同じ姿だったらそれがまだバレないように隠したんじゃないでしょうか。そう考えることが、まあ、僕はできたわけなんですね、はい、五老星は昔から言われてることではありますけども、うん、不老の存在じゃないのかと、まあ、だから今回は黒く書かれたってことですよね、うん、この世界には一応ですねオペオペの実の不老手術というものが存在してまして、うん、ボニーの年齢操作やシュガーの副作用もあって不老という概念の存在はずっと匂わされているわけですよね、うん、不老だと何がやばいかっていうとこの世界の強さって単純な身体能力だけじゃないんですよね、うん、悪魔の実の能力や、はいはい、覇気の強さがかなり影響している世界じゃないですか。そうですね。クロコダイルも悪魔の実の能力は使い方と訓練次第でいくらでも強い戦闘手段になると言ってましたし、うん、ドフラミンゴは悪魔の実の能力にはまだ覚醒という上のステージがあるんだと、はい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 、教えてくれましたよね、うん、そして覇気については武装色や見聞色は強化することができるし覇王色はコントロールすることができるというふうに言われてる、まあ、カイドウもね覇気は全てを凌駕する言ってましたからね。そうで、もし五老星が長年生きているんだとしたら悪魔の実や覇気を鍛える時間はめちゃくちゃあったわけですよね。まあでもジジイになったから全盛期より衰えてる可能性もありますけどね。でもそう思うじゃん、はい、でもねここまで世界のトップにまで上り詰めるほどでの5人ですよ。王の資質と呼ばれる覇王色の覇気が
とんでもなくズバ抜けてる可能性は、まあ、それは強いやろな、あるよね。悪魔の実を食べてるかどうかは確定してませんけども、うん、もし食べているとしたら悪魔の実の力と覇気がかなり洗練されているはずなんで、そうですね、当たり前のように強いということが想定できます。うん、父が強い漫画には名作が多いとよく言われますけども、はいはいはい、ワンピースでも今まで登場してきたレイリーやガープなど多くの修羅場をかいくぐってきたジジイたちは桁違いに強いですよね。めちゃ強いね。だから単純な戦闘の場面でも五老星が強く描かれて、はいはい、ルフィ、キザル、ルッチが、まあ、ジェイガルシア、サターン星一人に苦戦するシーンがあってもおかしくない。意外とあいつらちょっと頭では無能だったけど、うん、戦闘スキルの人はめちゃくちゃすごい、まあ、戦い出したら強いみたいなパターンもありますからね。そう、ルフィって今2巻になってから敵なくない？いや本当に、だってルフィに勝てる人って想像しにくいやもん、うん、だからもうシャンクスか黒ひげかぐらいしか残ってないですからね。まあ、イム様、得体の知れなされた、うん、じゃあイム様がひれ伏すそのねお膝元の5人が弱いわけないやんと、まずね。なのでちょっと苦戦すると予想すると、はいはい、それに加わってくるのが黒ひげ海賊団の参戦。また黒ひげ、はい、もう散々言ってますけども、やっぱりエッグヘッドには黒ひげ海賊団のメンバーが侵入してる可能性もあるわけですよ。押しますね。でもその黒ひげ海賊団と世界政府の絡みっていうのは、まあ、あんまり印象にないよね。まあ赤いのくらい逃げたぐらい、うん、でもそれもそのはずなんです、はい、あれだけ暴れ回っている黒ひげは海軍との対立との絡みはかなり描かれているものの、うんうんうん、世界政府との絡みってほとんど描かれてないんですよ。あ、なるほど。海軍に対しては七部会という制度を利用して仲間集めとか能力者集めっていうのをしたので、赤犬といずれ戦うような捨て台詞をまあ残していたり、英雄媚びを拉致したりと、まあ、多くの因縁を残しているんですね、はい、でそれに比べて黒ひげと世界政府に関するシーンといえば、クザンが黒ひげに加担しているということを、杯が五老星に怒られているシーンと、イム様が黒ひげの手配書を破っているところだけの2箇所だと思うんですよ、はいはいはい、黒ひげと海軍はバチバチにやり合ってるんやけど、黒ひげと世界政府の直接的な因縁って実はないんだよね。まあ確かにな。そして世界政府の五老星はその過去4校であるシャンクスとやり取りしますね。やり取りもしてるし、 TP0 がワノ国のカイドウオロチと裏で繋がったことも考えても、どこでどう海賊と実は裏で繋がってるのかって分かってない。まあありえそうですからね、うん、つまり今この状況からしていきなり黒ひげと世界政府が共闘しても矛盾はないんです、はい、それに世界政府と海軍の確執というのは過去散々描かれてましたよね。赤兄と五老星のちょっとした言い合いだったりとか、ありましたね。 CP0 とドレイクが戦ったりとか、同じ組織の一部でありながらあえて対立させている部分をちゃんと書いているんです。だから別部署やから仲悪そうよね。まあ、大手の会社でもそういうことあるけどね。うん、でそう考えると海軍であるキザルと世界政府である五老星の対立っていう可能性ちょっと見えてきませんか、はいはい、海軍と確執のある世界政府と、まあ、黒ひげが手を組んだんだとしたらおかしくないね。うん、黒ひげは赤犬から逃げる際にはそういうのはまだ望んでねえんだよっていう風に言ってたし、うん、昔の2ちゃんに投稿されたワンピースの予言っていうね紹介する回があったんだけども、はい、黒ひげが海軍を落としますっていう風にまあ言われてたりもする。これ結構他のやつ当たってたりするよね。当たって、まあ、詳しくはこちらの動画をご覧ください。黒ひげが赤犬を倒し海軍を落とすという展開の裏には世界政府とのつながりがあるんじゃないかとも考えます。じゃあジャンプ界の深掘りでノスケ海鮮丼さんがね言ってましたけども、今このエッグヘッドではいろんな勢力の思惑が渦巻いていると、はい、麦わらの一味はベカパンクを連れ出すこと、ベカパンクは無事脱出すること、 CP0 は任務を放棄して自分の命を守るために戦うこと、キザルはかねてよりの作戦のため、そして戦闘丸を見てどう思うのか、五老星にはまた別の目的があるのか、うん、っていうことですよね。黒ひげに関しては狙いと思われるものが多すぎるんですけども、ベカパンク自身、そしてセラフィム、鉄の巨人、隠された研究の秘密とかなんかあるのかな、全部狙えるよね。そういうものを狙っているんじゃないかと思うと、はいはい、来る理由はめっちゃある。このいろんな勢力の思惑がかっちりハマった時にルフィ、キザル、ルッチ、バーサス、五老星&黒ひげという構図になって、でまあ、最終章の巨大な戦いに繋がっていくのではないかという予想なんです。まあありえそうですね。エッグヘッド近辺にですね、うん、集結していると思われるのが麦わらの一味、ベカパンク、 CP0、 五老星、海軍、ガープ、黒ひげ海賊団、熊の絡みで革命軍も参戦してくるのでは。これはもう戦争を超え準備万端じゃないですか、まあ、めちゃくちゃいろんなとこ関わってきましたね。ね、これだけのメンバーが本当にエッグヘッドで全部繋がるのでしょうか。うん、未だに思われる方も多いと思うんですけども、もともと和の国を出航してから頂上戦争が可愛く見えるほどの巨大な戦いが描かれる予定だったわけですから、はい、なのでエッグヘッド編というのは、まあ、その前哨戦として世界政府や黒ひげと本格的に戦う理由をつけるためのショーになるんではないかという説です。なるほど。
ここら辺でさ、何かそのきっかけ、まあ、エースが黒ひげと戦ったように、はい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 、それ自体は地味に見えたんだけども、後々すごい引き金になるってことは、もう僕ら知ってるから、これデカパンク一人がいなくなるとか、キザルが登場する、ジェリー・ガルシア・サタンが出てくる、ちょっとした出来事でもめっちゃでっかくなるんやろうなと。ありえますからね。はい。皆さんどんな考察されますか？もしよかったら今日の感想や考察など、コメント欄に書いてください。この音声は強かったほしいですね。そうですね。面白かったよって人は今すぐ高評価、そしてね、チャンネル登録、何卒よろしくお願いいたします。はい、いつもね、普通に見てる方もぜひチャンネルポチッと押してもらったら僕たちめちゃめちゃ泣いて喜ぶんでよろしくお願いします。あと各種 SNS やってます、 Twitter とかインスタやってますので、ぜひねフォローしてプライベートな僕たちも知ってください。よろしくお願いします。それでは See you. バイ。神様が時間また僕を困る